はいどうも、楽しいおいしいご飯の時間ですよ。今日はこれです。かつやの海鮮丼、海鮮いただきます。海鮮ヒレカツ丼、うん、あー美味しいね。あのもう出来上がって置いてあったので、あっという間すぐ取れましたよ。すぐもらいました。もらいましたというか、まあ、うん、めっちゃで味濃いな。これだけじゃないですよ。こちらアジフライ、うん、あーこのアジフライも美味しいね。最近僕の舌が、ベロが、味覚が変わってきたのか、アジフライがなんかすごい美味しく感じるようになってきたんだよな。これだ、止まってるか、こうやって また動くんじゃないの、これ。大丈夫、大丈夫だね、うん、最近なんかやたらとアジフライが、美味しいんですよ。もちろん前から嫌いではないですし、それはフライですから好きな部類に入ってますけどね。特になんか好きになってきました。不思議だね。これ今のがヒレカツだね。美味しい。うん。尻尾まで美味しいね。魚介海鮮系っていうのは得っていうか、なんて言うんだろうな、食材として、あの食べ方のバリエーションが豊富でいいですね。肉だと刺身ってあんまないじゃないですか。うわ、このイカフライも柔らかい。このイカフライも、うん、海鮮系は刺身もでもいいし、煮物っていうのもあるし、まあ天ぷら揚げ物系もあるわけですよ。うん。干物もあるしね。それは肉もあるのか。うん。クリームコロッケも美味しいわ。チーズコロッケにしよっか。
どっちにしようかなって一瞬だけ。あ、でも今日はクリームコロッケで正解です。うん、どんぶりの波、普通梅だっけ、プラスこれ今日の下辺ぐらいでちょうどですね。本当はもうちょっと食べたいけど、食べたら動きづらくなっちゃうから、運転も動きづらくなっちゃうから。はい、美味しかったです。ごちそうさまでした。